どうも皆さん、こんにちは。こんばんは、ゆうこるです。今回は、新フェスゲーのですね、ネレ使っていこうと思います。はい、カボナビ継承のネレですね。まあ一応これに関してはですね、毒目覚め対策全くしなくてもいいんだけど、まあ盤面荒らされ続けるのも嫌なんで、一応まあカボナビつけてるって感じです。はい。そして、避けるようにね、エグゼイドですね。まあ LG プラス創作家耐性武器なんで、まあ創作家耐性武器なら OK です。そしてこちら、暗闇耐性武器ですね。一応アカムトルムつけてます。そして、ブラックマジシャン。これつけておかないとね、初手で変身できないんで、ブラックマジシャンに、ブラックシンカリオン。まあこれに関しては闇ドロ武器で軽く上げてます。寝れ装備でもいいかな。僕1体しか持ってません。ヒエにね、これがブラックジャック装備ですね。軽く上げたいんで、ブラックジャック装備のフレンドの、遊戯が雲耐性武器、なおかつファガン武器ですね。使っていこうと思います。じゃあ実際に今回は裏色で使ってみましょう。一旦試運転的な感じで使っていこうと思います。行きましょう。じゃあ実際にやっていきましょう。まず1階層ですね、ブラックマジシャン使ってあげてスキル試していきます。はい、こんな感じでずーっと1ターンずつ貯めていって、はい、こんな感じで貯めていくだけですね、本当に。はい、そしたら欲竜が貯まるんですけど、こんな感じで3ターン耐久してから、欲竜まず1枚目使ってあげてください。で、これで3ターンヘイストからの変身。そして先にネレを使ってあげてください。ネレを変身。そして、遊戯を、間違えた、欲竜を使ってあげて、なおかつここで遊戯を使って突破していきます。はい。いきましょう。これでね、完璧。リーダーフレンドで結構倍率も乗るんで相当強いと思うんだけど、まず一旦ちょっとあんまり火力出したくないんで、ちょっとこんな感じで止めておいて。もうすでに強いじゃん。3億出てんじゃん、ヒエ。すでに強いんだけど、今回の火力枠はね、ヒエとブラックマジシャン、この2体かな。一応、無効感組んだ時は遊戯も火力出せるって感じなんだけど、遊戯に関してはね、これね、あ、遊戯も倍率乗るのか。いいね、強いね。ヒエはね、バランス悪魔だからね。で、ブラックマジシャンもバランス悪魔でね、ブラマジもガールもね、これ悪魔バランスなんで、全部リーダーフレンドの倍率乗るんですよね。だから超強いと思う。ちょっとじゃあ行きましょう。まず一回軽くみんな見たいと思うんで、まず一旦ちょっと軽く出してみましょうか。こんな感じで列2列組んであげて、まあ全力軽く見てみましょう、まずは。はい、こんな感じで、2列含む8コンボからの9コンボ、10コンボ、11コンボ、ヒエは17億17億はやりすぎ。それはやりすぎ。やば、軽く。化け物じゃん。で、一応ね、これね、コンボも、一応いらないんで、例えばこういう子に関しては闇の1列とかで火力出してあげれば、これで十分倒せると思う。ね、めっちゃ便利じゃない?マジで。めっちゃ便利でしょ、これ。一応これでも倒せる。で、もうブラックマジック帰ってきましたけどね、ブラックマジックに関してはね、これね、ハマルの階層で使いたいんで、帰ってきたらすぐ使ってあげてください。はい。ちょうど OD の場所でね、使えるんでね。こんな感じでスキルために使ってあげてください。で、まあ、これね、なんでここで使うかっていうと、ハマルのね、毒花火あるじゃないですか。一応あれがね、対策はできないかな?多分できない?あ、一応でも遊戯でできるか。遊戯とブラックマジックでしかできないんで、ちゃんとね、対策してあげないとね、あの子もまずいんで、ちゃんと対策してから、突破するためにも、ここで必ずブラックマジック使ってあげてください。シンプルにね、ヒオーディンとか、あとは、アオーディンとかですね。あそこら辺は、闇属性のダメージ、間違えた属性吸収を持っているので、ブラックマジックを使ってあげればね、なおさら、耐久の時にもね、遅延を使えるので、少し楽になるって感じで、活用してあげてください。はい、そんな感じで、ここは突破していきましょう。オッケー。いや、火力いいで、マジで。これやっぱさ、マジでぶっ壊れじゃない?普通に。これみんなさ、ちゃんと見てもらえればわかるんだけど、軽減腫れてるんだよね。HP17 万8000あって、火力高くて、なおかつ軽減が腫れている。化け物じゃない?この二人。これね、間違いなく環境最強ランキング入ってきます。絶対入ってきます。個人的には現状もうすでに1位、2位を争うんじゃないかってレベルで余裕で強いと思ってます。間違いなく。ただね、一個だけやっぱり弱点があって、欲竜2枚積みじゃないですか。ってことは、ブラックマジシャンガール2枚積みになるわけですよ、必然的に。となると、少しサブが難しくなって、なおかつブラックマジシャンは必須。で、ヒエとかっていう場所もね、火力枠はね、1体でもね、悪魔バランス縛りがあるんで、限られてくるんですよ。だからね、編成難易度が高いこととか、あとは単純にね、やっぱ、サブが限られてるパーティーって、どうしても、将来的に強いサブが出た時に入れづらいんですよね。そう。結構そこがネックかなって感じではあるんだけど、でも結局ね、俺がなんかこの前の動画で言ってた、マジでさ、遊戯に合う76のリーダー来たら絶対環境壊れるよねって言ったやつがネレです。そう。だから、間違いなく環境は壊してくるような性能を持っていると思います。それぐらい本当に強いと思う。はい。そんな感じですね。ちょっとごめん、今、カットしちゃったんだけどね。そう、だからこういう、アグニの、100% ダメージとかも、ネレの軽減があることによって、闇軽減ゼロでも耐えれるんですよ。やっぱね、軽減持ってんのはやばい、ネレ。間違いなくぶっ壊れないでも言うまでもないけど。環境最強なんじゃないかな、ガチで。終わってる。もう強すぎ。
でもこれに唯一対抗できる環境最強キャラがあのファスカっていうね。しかも今回の新フェス限が唯一対抗できるっていうね。またそれはそれで面白いんだけどね。まあそっちもまた別の動画で使っていこうと思います。はい、よっしゃ、突破していこうか。はい、行きまーす。いや、いいね、マジで。この子たちの組み合わせ、超楽しいな。でね、しかもね、今回、皆さん、安心してください。なんと、リーダーフレンド。片側だけでいいんですよ、ネレって。そうなんです。この子って、新キャラにしては珍しく、片側だけいれば十分なんですね。つまり、フレンド、まあ、特に僕のフレンドさんはもうすでにね、ネレとファスカどちらも固定してます。いや、これでまた友情ポイントがね、すごいもらえるんですけどね、本当に。そう、でもね、親友さんとかフレンドさんが出してくれてる場合って、それを使ってあげれば、自分はゴッドエース全く引かなくていいんですね。だから今回のゴッドエースって別に引く必要なくて、引くのは本当に廃課金の人とか、パズドラをガチでやってる人とか、そういう人だけでよくて、そう。例えば、1000回引きました。出ました。でもそれフレンドで借りればよくないですか笑って言われたらマジでその通りなんだよね。だから特にね、あ、石ねえよ、ふざけんねえパズドラ、マジほんとクソゲーだなって思ってる人も安心してフレンドで使えば大丈夫。だから自分が使いたい相方さえ持っておけば普通に使えるんで、まあ、今回の場合間違いなく遊戯なんだけど、遊戯持ってる方に関しては何の問題もなく使えるんで安心してください。でね、しかもね、なんか指長いんだよね、これ。なんでこの指長いんだろう、わかんねえけど、指も長いからマジで安心して使える。あ、リーダーで指2秒延長はあるんだ。だからだ。で、しかも指バッジもつけれてるし、なおかつこんな感じでね、覚醒にも指いっぱいあるから、指5秒延長覚醒で伸びてて、2秒リーダースキル伸びてて、なおかつ2秒指でのバッジ伸びてて、なおかつティアニアで伸びてて、なおかつ、操作時間もともと5秒あるから、だからこんな長いんだ。なるほどね。いや、もう安定感もすごいし、これ全然コロシアムとかでも勝てると思う。今度コロシアムも行ってみるわ。今回ね、どうしても試運転っていう形が良かったからね、一応異形行ってるんだけどね、多分異形だったらもうオーバースペックかな。いや、ついにコロシアム安定周回の時代が来たかもしれん。そのレベルで強いと思う。もう一手の新キャラの方は一回コロシアム挑戦してみるわ。ファスカだったかな、あっちの方は。うん。またこっちに関してはやっぱりね、でも裏異形の方がね、向いてるんよね、やっぱり。そう、裏意がやっぱ簡単じゃん。なおかつ、でも吸収無効があるじゃん。それをちゃんともう遊戯で対応できるから。やっぱ優秀なんですよね、遊戯がまた。ここ無効管にしましょうか、一応。無効管である必要もないんですけど。まあ、せっかくなんで無効管つ組んでみて、ちょっとどんなもんか軽く見てみましょう。はあ、さあ、さあ、ここはしっかりと分割をして。OK かな。分割もできてますね。これで、無効管含む、9コンボ。どうでしょうか。さあ、10コンボ。火力は？いや、わかんないけど、多分強い。でもこれ、列も意外と強いな。ね、意外とこれ別に無効管じゃなくて、列の方が火力出るかもしれないね。わざわざ、列組まなくても。あ、無効管組まなくても。意外出てるね、火力。あ、で、これは、そうだね。カボネビ使う必要なかったから、これ使えてないんだけど。まあ、いいか。じゃあ、ここは、遊戯使ってあげて突破していきましょう。二ターン吸収無効なんでね、遊戯があれば裏異形も安心です。はい。別に二ターン吸収無効スキルを自分で入れる必要もないので、そういうところも本当に遊戯、そしてネレの相性の良さなんだよな、ガチで。はい、こんな感じで、まあ L 字でも組みながら突破していきましょう。まあ一応ね、ブラマジンにね、エグゼイド継承してましたよね。この L 字で、しっかりと6解除はできます。まあ別にでも6解除しなくてもどうにかなるんだけどね。追い打ちは、しっかりとネレが対応して、100万追い打ち。じゃあ遊戯か。遊戯が対応して100万追い打ちと。強いね。で、まあここに関しては、覚醒無効回復は今回積んでないので、じゃあ耐久しましょう。カット。適当に耐久します。よし、耐久しておきました。じゃあ突破していきましょう。まあ、普通に列組んで倒していきましょう。やばいな。てかマジ、強い以外の言葉出てこなくない？みんなも見てて。もうだってね、どう考えても強いよね。てか、ネレさ、バランス縛りあんのが少し使いづらいよなって思ってたけどさ、遊戯王ってもしかしてそのためにあったのかもね。ね、だってネレのさ、相性いいサブ多いすぎるじゃん。あ、多すぎるじゃん。ネレ遊戯の相性いいサブが。そのための遊戯王だったのかもしれないな、もしかして。もうネレにいい、相性のいいサブを出すためだけのコラボ、遊戯王。だったのかもしれない。それかもしくは遊戯王のお偉いさんと、ヤマピーが話してて、いや、うちの遊戯ちょっと強めにしてもらって、なおかつそれに相性いいキャラ出してもらえれば、ヤマピーさんもお金稼げて、なおかつ遊戯王の宣伝もできてよくないですか。あー、いいっすね、プレボム、プレボルか、うまいみたいな。すいませんでした。ちょっと、失礼しました。ここはまあ、とりあえず再起してから、あ、みんなやばいよ、マジ。事件起こしていい、これ、マジで。これ、まず事件起こしていいか、まずこれするじゃん。あ、ちょっとやめてやめて、やめてやめて、危ない危ない、よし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 。行くよ、みんな、行くよ、みんな、行くよ。いくよ。これで、ブラマジ使えば、はい、ドーン、ドーン、ドーン。さ
最高だ、最高。はい、絶対倒しましたと。あ、倒す、いや、まあまあまあいいでしょう。お、100万フィッシュで倒していく、ナイス。さあ17階層、やべ、楽しすぎるこのパーティーやばくないマジで、超楽しいんだけど、これやばないガチで。いや強すぎる、本当に本当に強すぎて楽しいんだけどマジで。これは普通に無効貫通組んで倒していきましょう。強すぎて楽しいわ、裏異形が。こんな楽しいパーティーが存在していいのか。しかもこれ別にフレンド側だけでいいっていうのが一番やばいよな。こんなぶっ壊れたパーティーが片側フレンドで十分使えるっていう。そう、自分側で無理にね、用意する必要もないっていうのが一番やばいよね。はい、突破していく。100万追い打ち。さあ、そして18階層。軽く余裕だな、マジで見てる限り。あ、クンプ、ちょっとやばい。それ待って、ちょっとやばい。ルーレット食らっていいか、別に。ルーレット食らうか、普通に。これ、カボデビ使ってさ、一回ちょっと見ていい？ちょっと一回盤面どんな感じか見ていいか。はい。あ、やっぱ無理なんだ。いや、ワンチャンさ、その光の消せないドロップ回復できるかなと思ったけど、無理だったわ。え、とりあえずじゃあこれで一回耐久してから、はい。はい、オッケー。じゃあここで遊戯使いましょう。ルーレット来るけどね、別に一枠崩れようが全然問題はないので。そうですね、事故らないためにも、左下で無効貫通組んでおきましょう。まあ、ここまで来てね、せっかくね、こんな完璧なパーティー組んでるのに、事故ってもちょっと恥ずかしいんで、ここはもう確実にね、行きましょう。あ、絶対強いわ。待って、これ待って。こっちの方がよくね、これやばくない？え、スクショしろ。やばい。スクショ失礼します。絶対やばいじゃん、これ。は、強すぎ。強すぎる。あー、溜まっちゃった。うわー、残念。まあ、でも全然大丈夫なんだけどね、正直言って。なんかいっぱい溜まってんな。おい、ちょ、待てよ。なんか溜まりすぎだろ。危ない。じゃあ、ブラマジ使っちゃいましょう、ここで。3ね。オッケー。ここは普通に1列で倒していきましょう。無効貫通もいらないんでね。ヨグが来た場合だったらもう無効貫なしで腕抜けるんじゃないかな、全然普通に。で、まあ、キテが来た場合はね、ちゃんと無効貫で倒していきます。ガスロ来てくれたらワンパンチャレンジしたかったんだけど、ちょっとこれスキル溜まってないから少し不安なんだけど、でも十分ワンパンチャレンジ狙えるんじゃないかな、ガスロの場合でも。とりあえずまあここは倒していきましょう。ヒエの悪魔キラー2個で十分で倒せます。はい、20回、そう、どっち？来た！ガスロいいね、ナイス！ワンチャレンジやってみようぜ。ね。一応これで8コンボで、どんなもんだろうかっていう。いや、どうだろう、これ2列でいけたか、本当にほら、本当に2列でいけたのか。結構シビアやぞ、この毒ドロップ。すべて消せるかな、任しとけよ。え、待って、ガスロってこれ意外と怖いじゃん。ガスロって意外と、あ、でも9秒ある、安心だ。あ、いいね。指エンチャーが余裕だね。え、すげえ楽。こっちの方が紹介できてよかったわ。逆によかった。え、こんな、あ、しかもそもそも毒ドロップ。あ、遊戯がダメージ食らないから。え、もう最強じゃん、こんな。ガスロがかわいそうだわ。やめてあげろよ、そういうことすんの。いじめじゃねえかよ、これただの。ごめん、ガスロ。じゃあな。そっかそっか。遊戯がもともと毒ドロップダメージ食らわないから。なおかつ余裕じゃん。ルーレットで消す必要さえもなかったね。なおかつネルの指2秒延長待って余裕だし。強すぎたな、マジで。はい、そんな感じで今回はね。はい、遊戯で裏異形でした。いかがでしょうか？もう裏異形ならね、余裕としか言いようがないぐらいボコボコにしてる動画だと思います。まあ、そんぐらいね、ネルと遊戯の組み合わせやばいんだね。ぜひとも、弾けた方、もしくはフレンドさんがね、ネルを出してくれてる方はですね、使ってみてください。もう相当ぶっ壊れたパーティーが楽しめると思います。じゃあそんな感じでラストは1列で倒していきましょう。ということでよろしければ、チャンネル登録、高評価、ぜひお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。